込みを感じますよね。ヨーロッパ選手権を目前に控えて、おとといイタリアのサルディニア島で行われたのをご紹介します。ゴールキーパー楢崎です。そしてディフェンダー5人登録して今火事が開きます。中盤は稲本、小野のダブルボランチ、そして10番中村俊輔、ツートップは久保と玉田です。この2人の、まあ、いわゆるボランチのね、うん、この辺りのコンビネーションもね、そうですね、はい、楽しみなところですよね。はい、ルームだったようです。ああ、そうですか。という日本代表ベンチ、さあまたイングランド、ベッカムだ。ベッカムが縦に、8番のスコールズ、そしてベッカムが戻す。記録ですね。そうですね、イングランド相手にあの久保、アイスランド戦で見せたようなキレが見られるかどうか。またイングランドの攻めだ。選手を戻すという形を取りましたよね。はい、8番のポール・スコールズ、4番のジェラード、ガリー・ネビル、そしてベッカムです。スコールズ縦にランパードのワンツ ー、そして待っているのはランパードとかっていうところがはっきりしない分、ね、番のスティーブン・ジェラード、そして11番のフランク・ランパード、はい、そうですね、あのランパードは今シーズンチェルシーで全試合にリーグ戦出場しましたね。チェルシーで今シーズンものすごくやはり活躍しましたし、注目されている選手ですよね。はい、言っています。この馬を受けたポール・スコールズもやはりずっとイングランド代表として活躍してますし、マンチェスター・ユナイテッドもずっとレベルで見ていますと、ルーニーのこの胸板、はい、日本人の倍はあるかというぐらいに分厚いですよ。玉田が引いてきましたが、あっとジェラードか。3人がすでにウォーミングアップを始めているという船津さんが本当に多いですね。そうですね、そしてまたあのチームとして中心的な役割ですからね、はい、本当に大きな責任があるポイントですからね。その稲本は今日が代表 A マッチは50のホームスタジアムです。そのイングランド代表、ね、スコールズが打った。8番のポール・スコールズ、厳しい質問も飛んでいましたがね、やはり代表の位置づけというのは責任ありますからね、でしょうか。さあまたイングランドがボールを取って場内が湧いてきました。フリーですね。スコールズが向こうがベッカムがフリーです。ベッカム選手はフリーになります。そしてスコールズ11番のランパー場を変えて、来る監督なんですが、です、ね、どちらかというといろんな選手を、ね、ダイレクトですからね、後ろから出てくる。そしてスコールズランパードースコールズ、あっと球が合わない。今日本もダイレクトでつなぎました。そうですね、何かこの辺り日本代表がイングランド代表を押しています。何かこの辺り日本代表がイングランド代表を押しています。後半の10分経過、1対1の同点です。小野がリベロに入った形で守ってますからね。さあ今度は長いボールだ。イングランド応援、1年前1863年にイングランドサッカー協会が設立されました。サッカーの母国イングランドで中澤が前に出てなるほど、ボールを取りに行ってますよね。なるほど、はい、それで日本のマークもうまく見れるようになってきましたよね。なるほどね、はい、いい方にいい方に今日本向いていますね、はい、しかしイングランドボールを取ったぞ。ルーニー、しかしこのコールでまだイングランドだ。スコールズ、そして